さ、人が人を押したりするじゃん、こう電車に。あ、なんかね、そのイメージを。外国人で、東京に住んでる人は、お金を稼ぎに来てる。大阪に住んでいる人は、日本で一番トルコ人が住んでるイメージの街ってどこなんですか？そう、イメージっていうかね、私これ聞いたことある本当の話なんやけど。初めて大阪来た時どんな感じだったの？最悪だった。Arkadaşlar, konnichiwa minasan. Bugün de şimdi beraber benim daha önce yaşamış olduğum ve şu anda da yaşamakta olduğum Osaka ve Tokyo arasında bir kıyaslama yapacağız. Daha sonra da Japonya'daki en ucuz şehir, en pahalı şehir, en güvenli şehir ve yine en kırsal şehirden de bahsedeceğiz. Bu videoda Japonca olacak, o yüzden lütfen Türkçe altyazıyı açmayı unutmayın. Başlayalım. Güneş-san wa Osaka to Tokyo. どっちもそれぞれ住んだことある。ありますね。東京は1年間で、大阪は9年間。ぶっちゃけ、どっちの方が好きですか？大阪の方が好きです。なんで？まずね、すごい素敵なデータがあって、はいはいはい、世界で最も住みやすい都市ランキング。1位はどこだと思いますか？いや、わかんないけど、じゃあトルコのイスタンブールってことですか？イスタンブール住みやすい？住みやすいんじゃないの？いや、それはないかな。違いますね、イスタンブール全然違いますね。あ、そうなの。はい、1はオーストリアのヴィエンナ、はいはいはい、2はオーストラリアのメルボルン、はい、メルボルン。で、3はまた同じかオーストラリアのシドニー、シドニー、はい。そして4番目はどこだと思いますか？あ、じゃあ4番目にイスタンブール。違います。大阪です。すごくない？大阪、日本の大阪は 97% の満足度で、あ、じゃあ全世界で大阪がもう4位なんだ。そう、全世界で大阪は最も住みやすい都市ランキングの4位です。すごくない？じゃあ日本の中でも1位っていうふうに見られてるわ。それはそうですね。とっても私はこれに賛成しています。なんで大阪がいいかっていうリストを作ったんでちょっと紹介しますね。私の意見で、はい、まず一つ目は物価がね、うん、安いと思うんですよ。もちろん大阪が最も安い街ではないと思うんだけど、うん、でも全然東京と比べると大阪の方が安いです。家賃は確かに東京の方が高いってなんか東京の友達とかも言うよね。そう、めっちゃ東京は高いから大阪の方がすごい家賃が安いし物価も安いと思うね、うん、ご飯はすごい安い。大阪はすごいたこ焼きとかお好み焼きとかはどこにでもあるし、うん、すごい安く手に入れることができると思う。あ、すごい安いスーパーもいっぱいやると思う、関西の方が。なんかそういうイメージだけど、うんうん、なんかいろんな服とかも多分東京より安いかなと思いますね、うんうんうん。で、もう一つはアクセスがいいと思うんですよ。アクセスっていうのは？大阪市内のアクセスもそうだけど、大阪から例えば神戸とか京都とか、うん、まあ、あの奈良とかその周りの県に本当に30分以内で1本の電車で行けたりするんで、はいはい、すごいそれがアクセスがいいなと思います。あとまたね、その電車がね、あんまり混んでないんですよ、大阪の方が。あ、東京って言ったらよくさ、人が人を押したりするじゃん、こう電車に。あ、なんかね、そのイメージを。なんかあるよね。無理やり詰め込む。無理やり詰め込む、うん、こうやって。あ、確かに。なんか俺も東京に遊びに行った時に夕方ぐらいはもう何押されたイメージだったね。そうそう、すごい嫌になる。それは人が多いのは大阪の方がそういう光景は見たことない。確かに大阪あんまりない気がするね。そういう押してるとこは見たことないし、まあ今年も東京ほどは混まない、うんうんうん、だからまだ電車に乗れる方だと思う。じゃあ東京の方が、まあ、人数も多いって感じ。人数が多いからさ、それもねあんま好きじゃなくて私は、うんうん、東京の人口密度がすごい高くて、例えば一つの小さなカフェにめっちゃいっぱい人が入る、それすごいあの苦しい。なるほど。大阪ならねそこまで人がいないのと、あとなんかもっとこうゆったりできるのはいいなと思う。人が優しい、大阪の方が。わあ、東京さん優しいっていうかユーモアのセンスがある。ジョークとかもいっぱい言って、だってあれあるじゃん、よく東京の人と話したらオチがないっていう話、うん、東京の方があっさりしてる。で、それはそれでいいよ、そういうの好きな人はそれでいいけど、私はトルコ人だから大阪の方が合う、トルコ人には合うと思う、うん。まあ、こんな感じで、まあ、もちろん東京も悪いわけじゃないけど、うん、そのどういうところを期待してるかっていうのが大事で、例えば私は遊びまくりたい、うん、バー行きたい、クラブ行きたい、カフェ行きたい、コンサート行きたい、イベント参加したいだったら絶対東京、うん、東京の方がはるかに大きなバンド来ても基本みんな東京行くし、うん、東京。もう一つは私は外資系で働きたいっていう人もいたらそれも東京、うん、はいはいはい。基本新しい会社が海外から来ると首都である東京に行く、うん、
だから稼ぎもいい、まあ、外資系もそうやし、あとまあ会社が多いからお金を目当てにするんだったら東京かな。でももうちょっとこうゆっくり住みたいよと、たまにこうお寺京都の桜見たいとか、ローカルと一緒に住んでみたいとかだと大阪かなと思う。なるほどね。でこれ最後に言わせて、私東京別に嫌いなわけじゃないけど、よく言われるのは外国人で東京に住んでる人はお金を稼ぎに来てる、大阪に住んでいる人は日本が好きで来てる、っていう記事を読んだことあって、それは言ったのはその本当に大阪に住んだらすごいこう日本っぽいところにすぐ行ける、うんうん、その京都奈良とか東京の方がもう少しこうお金がすごい儲かるとかあるから、はいはい、だからそんな感じかな。で私は日本が大好きで、京都行ったら本当は桜もみじ本当にザ日本じゃない、寺もいっぱいあるし、京都より大阪の方が便利だと思う。会社の数も多いし、京都より発展してるじゃない、大阪は。多分日本で2番目ぐらいかな。東京1で大阪2ぐらいだと思うけど、発展していて、すごいいろいろ揃っているのは大阪かと思って、大阪がいいと。で、京都ではすぐ行けるから、好きな時行けるっていうところで、はい、大阪かなと思う、私は。初めて大阪来た時どんな感じだったの？最悪だった。そうなの？最悪、大阪は大嫌いと思った、マジで。東京に行った時、いろんなところに行った。沖縄行った、北海道行った、京都行った、いろんなところに行って、大阪だけは何もないと思った、うん、なんかあんま観光地がない、はい、と思った。その京都だったらなんかあるじゃん、清水寺とか金閣寺とか、うん、大阪は何があるって言ったらこのグリコのこれ、はいはいはい、があるのと、あと串焼き食べるのと、うん、大阪城しかない、はいはい、マジでそれすごく退屈だった。でそれでまあいろんな縁があって住んでみたらもう大好きになって、だから遊びで大阪じゃないかな。あーなるほど、ね、観光にはブブー、観光は絶対大阪はお勧めしないけど、住むとしてその住んでそこで生活するんだったら絶対大阪、さっき言った理由で。なるほどね、東京よりは。そう、自分の優先順位が大事。そうですね、人によっては東京の方がいいだろうし、もちろんもちろん大阪の方がいいだろうし、はい、まあ、名古屋とか名古屋の方がいいと思う。もいい、そうそうそう、その人によって。で私は今大阪と東京しかそんなことないんでそれしか言えてないけど、じゃあ次はですね、質問が来たんですよ、トルコ人から。はいはい。日本で最も安い町、最も高い町、最も治安がいい町、最も田舎、うん、どこですかと。で私調べてみたんですよ。でちょっと当ててほしいの。日本人としては、まあ、イメージでいいよもちろん。で私データをベースに見てるけど、まずじゃあ、最も安い町からいきましょうか。安いっていうのは物価が、物価が最も物価が安い町どこでしょうか。あ、どこなんだろう。 1,2,3,4,5 個ある。秋田、青森、ないない、岩手、違います。1個ぐらい当ててよ。山形、違います。福島、違います。宮城、違います。鹿児島、そうベスト5に入ってる、最も安い。鹿児島、奈良、あ、そうなんだ。岐阜、長野で、最も安いところは群馬。群馬なんだ。そう、どう、そういうイメージ。いやー、なんかね、ここが安そうだなみたいなイメージ全くないからわかんないけど、なんで群馬の方が安いんだろう。ねえ、私も知らない。次いきますね、はいはい、まあこれすごい簡単。何、最も高い町2つ、うん、2つある。東京じゃない。と、じゃあ大阪、違います。え、東京と神奈川が最も高い。へえ、まあ、そりゃそうだね。次いきますね、最も治安がいいところは。北海道、違います。もうわかんない。秋田、ああそうなんだ。と岩手と長崎、あ、同率なの。秋田は最も治安が良くて、その次岩手で長崎。じゃあ最後は最も田舎。この最後は日本人に田舎って言って思い浮かぶ、うん、県、県、あのそういうアンケート、すごい大きいアンケートがあったらしくて、はい、3つございます。やっぱ東北なんじゃないの。青森、はい、青森が最も田舎ってイメージです。へ、次は秋田、はい、秋田は2番目ですね。じゃあ最後岩手、岩手じゃないけどさっき言ったんだ。山形、そうなの。田舎抜群。日本で一番トルコ人が住んでるイメージの街ってどこなんですか。そう、イメージっていうかね、私これ聞いたことある本当の話なんやけど、まずね、今日本に5000人
のトルコ人がいらっしゃるみたいで、うん、その中の2000人ぐらい名古屋に、名古屋なんだ。そう、名古屋がいっぱいいるらしくて、でそれはですね、働きに、ね、皆さん、はいはい、あ、まあ確かにね、名古屋のなんか働く場所が、そうそう、なんか解体のビジネスにすごいトルコ人が入っていて、それが最も多いと聞いています。なるほど。あとはまあ自動車系とかね。そうそうそう、自動車もそういう会社もあるし、向こうは、うん、その感じかな。一番多いのは名古屋。じゃあ名古屋はあれなのかな、やっぱケバブ屋さんとか多いのかな、トルコ料理屋とか多いのかな、ね、じゃない、そうだと思うよ。あとね、名古屋のほらバクラワの店もあるよ。へえ、すごい美味しい。あと千葉にもいっぱいいると聞いています。千葉、埼玉、やっぱりね、東京物価高いんだけど、うん、すごいこうチャンスがいっぱいあるじゃない、仕事の、はい、だからちょっとこう離れて千葉や埼玉に行く人もいっぱいいると聞いています。はい、皆さん以上です。まあ今日は話したのはあくまでも私のイメージで、その皆さんのまあ目的によって住みやすい街が変わると思うので、皆さんも何を優先しているのかをまあ考えてみたらいかがでしょうか。あとですね、日本語で住めば都っていうあの言葉があるんですけど、その街に住んだらその街が自分のまあその第二故郷になるみたいな感じの言葉あるんですけど、だから住んでみたら実はすごい好きになったりするんで、皆さんもまあ一応その街のいろんな情報を調べて、でそれで決めてきたらいかがでしょうか。最後にですね、皆さんも一番好きな街は、まあもしトルコにいらっしゃるのであれば、日本だったらこの街に住んでみたいよとか、この街に観光に来てみたいよとかあれば、ぜひともコメント欄に書き込んでおいてください。이제든지 좀 좋게 됐든 겨울에 바꾼 기능 시간 날 들으면 맞다네.